3, 2, 1. 足がバンバン。俺らし俺持ってきてない。ホテルにあったらホテルと使うし、なかったら磨きしない。最悪。皆さん、ついに来ました。明日、私はパリへと飛ばしていただきます。でです、ここで、中舘みなきの欠点というか弱点というか、明日なんだけれども、今、前日の夜になってもまだなお、何のパッキングも、何の準備もしていないという状況でございまして、ちょっとこれはさすがにやばい。寝れるんですかね、今日私は。そしてね、海外行くの初めてだから、なんか何を準備したらいいかとかも何も分かってないんですけど、とりあえず必要であろうというものを、もうスーツケースの中にもう詰め込むっていうことしか僕にはできないので、そのね、光景というものを皆さんと共にやれたらなというふうに思っておりますので、ということで、まず、絶対に必要なものは1個分かってて、それがね、まずパスポートですよね。パスポート。でね、もうこれをね、僕、手にしたのがもう初めてすぎて、ウキウキドキドキだったんですよ。で、事前にさ、パスポート取るときって、証明写真をさ、渡して、その証明写真をパスポートにしてもらうじゃないですか。持ってったと思ったんですよ、僕は。僕はパスポートの証明写真絶対持ってったと思ったんですけど、当日カバンの中を探したらなくて、でね、俺その日キャップかぶっちゃってたのよ。髪型もぐっちゃぐちゃだし、かつ寝不足で顔パンパンにむくんでて、ちょっとイラついてるっていう状態で、その場で写真を撮んなきゃいけなくて、見てもらっていいですか、これ。なんかすごい怒りをどこか隠しきれてないこの表情というかって言って、それ終わって家帰ってきたら、玄関の前に証明写真落ちてんだよ。落ちてました。もう、びちょびちょです。初パスポート。なんともいい出だしですね。泊まるホテルが実際そのシャンプーとかリンスあるかちょっとわかんないから、一応自分のね、シャンプー、リンス、お風呂系のものはこのスタンダードカリフォルニアっていうブランドのポーチに入れて、で、洗顔フォーム。こちらは、ボディショップの、洗顔フォーム。匂いがとにかく一番好き。化粧水、ホホバオイル。ホホバオイルは、乾燥、化粧水塗った後の乾燥防止にも使うし、結構ヘアセットのオイル、ヘアオイルとしてもホホバオイル使ってるんで、これめちゃくちゃ愛用してます。で、ヘアブラシ。ちょっと入らないっていう緊急事態は、後で何とかしましょうか。なんかね、フランスがどうやらめっちゃ乾燥するみたいで、パック持ってった方がいいよって聞いたので、鹿のパックと鹿のニキビパッチ。乾燥防止にはもう一つ、バセリンのボディクリーム。これもあんまりでも僕ボディクリーム塗らないんだけど、なんか一応ね、あと、櫛、ギャッツビーのワックス。と、髭剃り。ラリアット枕。ラリアットされてる気分になるこの枕。で、向こう行ったら、もちろんのこと動画撮影もするので、機材系ね。まず、今撮ってるカメラと、これはモバイルバッテリーね。でもこの辺はね、あとはもう全部コード系。ほとんどスマホの充電コード、これはモバイルバッテリーの充電コード、これがカメラの充電コード。カメラの USB メモリをパソコンにつなげて録画したデータを入れるコード。なんかね、サイズ感がいいので、いつもイソップのね、袋に入れてるんですけど、変換アダプタというんですかね。あとね、SIM カード。これめっちゃ大事だね。SIM カード。5ギガ分だね。ほら。実質向こうにいる総時間数で言ったら5日分ぐらい。なので、大体1日1ギガ
で、ホテルに Wi-Fi もあるから、このぐらいでいいだろうということで SIM カード買いました。向こう行ってなんかもしね、編集したいとかアップロードしたいってなった時に、あれなんで一応パソコンも持っていきます。あとはメガネだね。着る服によっちゃちょっとかけれない場合が多いんですけども。次は着てく服ね、キャップ3つ。ハウルのベージュのキャップ、カルバンクラインの黒のキャップ、ラルフローレンの水色のキャップ。一部だけどね、本当に。ラルフローレンのパーカーね。ユニクロのニット。ユニクロ。あとスラックス2枚とかかな。チノパンっぽいスラックスと黒のスラックス。季節的にはちょい寒ぐらいなのよ。アウターとしてはバブワーと、あとジャケットをね、買ったんですけどね、本当は最初、それこそなんかラルフローレンとかで買おうかなっていう風に思ってたんだけど、思った以上にやっぱね、飛行機代とかがめっちゃ高いね、今。マジちょっとまた話それるけどさ、もう多分だけど、そのウクライナとロシアの関係性により、多分燃料代が爆上がりしたんだと思うんだよ。だから飛行機代がバカ高くて、一番かかりました。飛行機代が圧倒的に。で、そこでもう、全俺の財産持ってかれた。ホテル代と飛行機代。だから、余裕持ってお買い物するっていうのができなくなっちゃったわけ。ユニクロでいいじゃないかと。ジャケットが手に入るならユニクロで十分だと思って、ユニクロのを探してたら、このね、これね、若干ね、ストライプ入ってんだよ。わかるかな？で、これがね、オンライン限定だったのよ。で、皆さんなんとなくお気づきかと思うんですけど、これめっちゃでかいのよ。サイズで言ったら 4XL でございます。4XL だからもうボブサップとかアントニオ猪木とかが着るジャケットだと思うんですけども、それはね1点だけ残ってたの。4XL のジャケットってさ、そうそう売れないじゃん。絶対みんな買わないじゃん。だから多分定価がね、確かね7000円近かったんで、7000円弱とかだったかな。それがなんと1990円に値下がりされてた。1990円だよ。めちゃくちゃすごくない？何気にあまりにもオーバーサイズ感が一周回ってこれいいんじゃねえかなみたいな感じになって買っちゃいました。これ1990円の 4XL のユニクロのジャケット。メインはこれでもね、ちょっとパリでは着ていきながら過ごしていこうかなというふうに思ってますけどもね。あと入れるのが圧縮袋、スリッパ、スタンダードプロダクトでこちらのスリッパ買わせていただきました。300円なんだよ。ジッパーバッグ。これはなんか小物をまとめるとかに使いたいので、柄がこれなの。めっちゃ可愛いでしょ、これ。買わせていただきました、これ。折りたたみ傘。あと詰め込むのは、私は何と言ってもコーヒーが大好き人間ですので、家にあったコーヒードリップをかき集めました。カモミール。カモミール。カモミールとか飲んじゃってるあたり、なんかちょっと鼻につくよね、でも。味噌スープ。食べっ子動物。食べっ子動物のポテンシャルの高さ。田舎のおかき。そして次は、パリに行ったら2人の友達に会うんですよ、私。まず1人がパリの大学に留学してる子がいて、その子もね、ずっとパリいてね、日本食っていうのがきっと恋しくなると思ったので、お茶漬けと、しじみ700個分の力の味噌汁、こちらをね、お土産としてちょっと渡そうかなというふうに思っております。そしてもう一人は、高校の同級生で、スイス人の子がいて、その子が日本に来た時に、だいぶ YouTube やり始めの時ぐらいに撮ったんですけど、俺が連絡したら、じゃあ会おうよっていう話になって会うんで、その子はね、留学中ね、結構緑茶好きで、よくね、生茶飲んでたのよ。だから、抹茶のキットカットと、あとは緑茶のティーパック。こちらの2点を、その彼にはプレゼントしていきたいなと思います。で、そうこうしているうちに、多分全部紹介したな、これ。服とかはもちろんもうちょっとね、なんかスウェットとか、いろいろなんかね、持っていくものはあるけど、大まかにはこんな感じなので、僕もね、明日、朝早い。確かね、まず今の段階でフライト時間を把握していないんですけれども、おそらく確かね、10時、11時、12時、9時から12時の間がどこかで飛行機が飛んでいくと思いますので、だから、ちょっと朝早いんですよ、俺。もう今からパパッとね、これをスーツケースに詰め込んで、明日に備えたいと思います。明日の目覚ましはバッチリでございます。
こんなにかけたらもうさすがに起きれるでしょう、もう6時に。とにかく今は、もうお腹が減りすぎて、眠すぎて、もう睡眠欲と食欲のダブルパンチが来て結構疲れてるんですけど、スーツケースを預けて、とりあえずちょっと飯食いたいから、いや俺さ、飛行機乗ったことないからさ、何もわかんないんだよね。これでやるんだ。さてと、何を食おうかだよな。気分的にはですね、やっぱり朝ですので、さっぱりうどんとか、なんかさらっとしたの食いたいけど、どう考えてもいいよね。俺そう言いながら、なんかさらっととか言ったけど、カレーうどん大好きなの世の中で。だけどギズネうどんもうまそう。やばい、全部うまそうだなこれ。でもここに来たらもうおにぎりとさ、やっぱうどんの和食を最後食ってきたいよね、絶対。つるとんたんにします。俺さっきさ散々さっぱりしたのがいいとか言ったらカツカレー頼んじゃった。もう一個言うと俺昨日カレー食ってんだよ。カレーが大好きなんです。今から13時間のフライトということで、乗り換えはなしなんで、もうひたすらただ乗ってればフランスに着きますっていうことでね。過ごさせていただいたんですけれども、初めてのお食事ということで、はい、出てきました。もうね、飛行機言ったかなわかんない、乗るの2回目だし、俺飛行機の中で飯食うの初めてなんで、ビーフオアチキンめっちゃ憧れてた人だから、ワクワクで待ってたんですけど、いざビーフオアチキンって言ったら、なんかテンパっちゃって、なんかどうしようってテンパっちゃって、隣に座っていた彼女の方の顔を見て、彼女にチキンですって言って、彼女が CA さんにチキンですって言ってっていう、すごい恥ずかしい思い出があるんですけれども、このね、サービス、JAL のサービス、31配ってくれたの、バニラで、かつコーヒーをね、ホットコーヒーを入れていただきまして、もう31とホットコーヒーを飛行機の中で食べれるんですか？普段お家でも僕食べてないのに、飛行機に乗って31食べさせていただけるんですかという、なんとも幸せな時間を過ごさせていただきまして、でその後はお腹もいっぱいになり、ちょっとね睡眠をとりまして、何しろ14時間フライトですから、13時間って言ってるけど正確には14時間なんですよ。めっちゃ飛んだから、休憩しながらで、だから機内食もね結構出たんだけど、またカレーでございます。またカレー。俺カレーうどん前カレー食って、次の日カレーうどん食って、飛行機でほぼ次の日の朝もカレー食って、3日連続カレー食っておりますね。カレーは3日連続でも飽きる。はい、全部うまいみたいで、
ということでフランス着きました。初上陸ということなんですけれども、なんと天候はとても嬉しい雨。6日間ずっと雨。僕らがいる前晴れて、僕ら来て雨、僕ら帰って晴れみたいなドンピシャの雨ウィークに当たりました。ただ僕としては雨も非常になんかフランスもね似合うんじゃないかな、雨がなんて思っているのでね、嬉しいんですけどね、本当に結構ちゃんと嬉しいんですけども、ひとまず一旦本日の動画はここまでで、Get Ready With Me からの、空港を撮影させていただきましたけれども、本日も最後まで動画を見てくださった皆様ありがとうございます。じゃあね。